でご飯を作ろう。燃えやすいものをどかそう。で、平らにしよう。ね。で、お父さんが焚き火台を組み立てるから、ね、玄君と月ちゃんは薪を拾ってきて。薪って？枝。はい。うん、焚き火台の枝ね。爸爸。おった？おお、いっぱい拾ったね。それでお米を炊けるよ。大丈夫ですか？大丈夫ですか？おお。全部入れていい。流れがある方が綺麗だからね。はい。おいしい。こう持つでしょ、3本ね。で、上から下にね、こう持っていくね。こう手と一緒にね。あー、もう、どっち？あ、じゃあもうちょっと近づいてやれば、この辺で。うん。今距離が遠いからさ、こう持っていく間に風でさ、消えるから。上手。おー、ちぎった。うまいうまい。おいしいよ、ちぎった。ゆうちゃん。あっちよ。うん。綺麗に炊けてるね。おいしい？これがうめえ。茶碗蒸しが最強。かな。